2019年11月7日 WBSS 決勝、舞台は埼玉スーパーアリーナ。出だしはドネアが積極的に仕掛け、井上選手は慎重にディフェンスします。遠い距離から無理な体勢での飛び込みながらの攻撃がドネアの積極策を物語ります。グローブで右目を隠して左目だけで焦点を合わせます。ドネアは気持ちが先走って届かない距離からパンチを出しています。自分のペースにもう一回持っていってほしいですね。あと目のカットどれぐらいの深さが気になりますね。ジャブジャブ右をすべてフェイントにして少し強引に左を当てに行きます。井上選手のスウェーしながらのロングフックカウンターも届かず、ドネアの攻撃しながらの右のガードの高さはボクサーのお手本です。ドネアのジャブフェイントからの右ボディフックに井上選手がカウンターで左フックを合わせますが、ジャストミートしません。打ち出しの距離を少し近めに修正してフェイントの右を見せて、この直後ジャブを打ち出します。井上選手もここから左フックのカウンターを合わせます。ジャブとフックの相打ち合戦はジャブが有利かと思いきや、ドネアの頭が突っ込んできているために同時に着弾します。ここでもドネアの高いガードのほんの少しの隙間にフックを差し込んでいます。同時にスリッピングアウェイでドネアのパンチの衝撃も緩めています。井上選手のジャブをパリングし、頭を下げてボディ狙いのフェイントを入れた瞬間です。この動作で右を察知した井上選手もカウンターを指導します。ドネアの右フックを紙一重でスウェイしながら同時進行させていた左フックのカウンターがドネアの頭頂部にヒットします。左フックがドネアの硬いガードのトップの上の頭頂部をかすめます。素晴らしいコントロールショットです。おそらくローブローの注意でしょう。ただこのラウンドはまだ少しいつも通りの井上選手戻って冷静に戦ってます、はい、森さん、はい、井上ダメサイドですけれども、珍しくドネアの頭が突っ込んでこなかったのでカウンターの左フックが届かずに空振りします。足のスピードはやはり井上選手が上回ります。ジャブを上下に打ち分けます。ディフェンスのスピードが攻撃のスピードを完全に上回っています。ノーモーションの右を見切り、少し距離を潰して両手のガードを高く上げますが、この状態でもしっかり相手のモーションを観察しているので、ドネア必殺の左フックを抜群の反応でスウェイします。攻め手にとってはガードでブロックされるより外される方が辛いです。いつもパンチよりも遅く打ったパンチですから、タイミングずらしてましたね。今もドネアの左フック空振りしましたが、あの空振りドネアはあえてジャブをもらって即右クロスからジャブを放ちますが、井上選手の反応が素晴らしいです。ここまで仕上げてきたっていうのが僕は一番びっくりしますね。抜群のノーモーションジャブ、不用意に右で入ってきたところにその右を左に避けながら右フックをカウンターでヒットさせます。右クロスをスウェー、右フックをサイドステップで外し、右フックをパンチが始動する前からスリッピングアウェイしてサイドステップで抜けていきます。今の攻防はもはや実際のスピードでは間近で生で見ていないと追い切れないレベルだと思います。スローで見てみましょう。ドネアの右クロスを外し、即ジャブのカウンターを浅くヒットさせ、ドネア追撃の飛び込みジャブを左に避けています。
相手はカットしてるけれども、ドネアのガードの下からアッパーをこじ入れ、切り返した左フックがラリアットでドネアの側頭部を巻き込みます。このラリアットで得意の左フックを打とうとしたドネアの体は大きく左に流れ、井上選手はドネアの頭を支点に左に回り込みます。井上流れ左フックが一瞬ドネアの顔面を襲いました。まあ確かに今のリポートにもありましたが、長谷川さん、ジャブジャブ、出鼻をくじく素晴らしいジャブです。次の井上選手のジャブにドネアが鋭く反応します。おそらく速攻でカウンターするためにあえて避けずに右を出していると思います。波野選手ならこのタイミングと間合いで右クロスが来たら完璧には防げないのではないでしょうか。視界のズレが気になるようです。距離が合い、タイミングが合って当たりそうな感じというのは常にあるんでしょうね。だからこそこんだけ、いけるでしょうから、はい、ただこのジャブをドネア選手はもらう。ドネアのカウンタージャブがワンテンポ遅いので、井上選手は簡単にカウンターのカウンター左フックを決めています。テスト取られてしまうんだね、井上選手に。井上選手のジャブにドネアがカウンターを返すという攻防が続きます。マタドールのようにカウンターをさばききってきた井上選手は、さらにカウンターをカウンターで返し出します。右を避けながら左を指導し、右の打ち割りのドネアの頭の突っ込みに合わせて左フックをコネクトしています。ジャブと右クロスが文字通りクロスし密着します。この時点ではドネアは井上選手を上から見据え、井上選手はドネアを見ていません。ドネアが右を狙いに行けそうな状況なのですが、素早く離れながら巧みに左フックをヒットさせます。密着状態でこのパンチを瞬時にイメージして実行できるのはすごいの一言です。これだけ引きながら打っているので必然的にフックのコントロールも難しくなり強度も下がりますが、ドネアが同時に右を出していたとしても当たっていなかったはずです。素晴らしい危機回避能力ですよね。このドネアの左フックは井上選手の顔をかすめているようにも見えます。危ないところでした。3ラウンド目の公式ジャッジは2名が井上選手、1名がドネアとなりましたが、このラウンドはどう考えても井上選手のラウンドでした。ドネアを支持したジャッジは何を見ていたのでしょうか。前に出ていればそれでいいのであれば話は別ですが、初見で見ていた時は井上選手のうまさに感動を覚えました。皆さんにはこのラウンドはどのように見えたでしょうか。このラウンドを見終えた時は4ラウンド目以降も同じような展開に進むのかなと正直安心していたのを覚えています。手負いの井上選手が最大の集中力を発揮できたのがこのラウンドだったのかもしれませんね。今回の動画はここまでです。少しは楽しんでいただけたでしょうか。これからもボクシング解体新書独自の視点でボクシングの醍醐味をお伝えしていきますので、よかったらチャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ボクシング解体新書でボクシングを100倍楽しみましょう。